こんばんは。お疲れ、ありがとう。こんばんは。お疲れ、ありがとう。中村舞です。こんばんは。お帰り、ただいま。広島ですよお久しぶりです。この広島は洗面所、そう、ちょっと換気扇が、久々の広島で自宅です。ありがとう。かわいい花火も、ありがとう。お疲れ様、皆さん。落ち着く？なんかさ、まあうんって今言っときながらさ、なんかさ、舞台が終わってからさ、なんか千穂ちゃんと会話してたらさ、お互いやめて、今のマジでセリフに聞こえるから本当にみたいなね、会話ばっかりしててさ、私今自分が喋ってるのがめっちゃセリフに聞こえてさ、本当にね、この現象めっちゃ起きるんよ。本当にまあうんっていうねセリフ確かあったんですよ。なんかね、普通に会話してて、今のセリフに聞こえるからっていうのめっちゃあって、ありがとう。まあうん、あった。わかる。まあうん、だってさ、今から今更掘り返すことでもなくない？それにどんな終わり方だったとしても最高のアイドルだったってことに変わりはないじゃんっていうセリフの一部が出てくる。もう後遺症、いや、そう、なんか全部セリフに聞こえて、会話とかが、やばいみたいな、会話だ、会話がセリフ、やばいってなる。たまや、ありがとう。頭ありがとう。やばいやばい。しかも私ね、なんか確かにってセリフがね、めっちゃ3回ぐらい出てきたんですよ。確かに確かにってさ、だからさ、なんかなんとかに、あ、確かにって言ったら、もうそれがセリフにしか聞こえなくって、やばいみたいな、あ、また言っちゃったみたいな、もうセリフ、これもセリフにしか聞こえない現象。今どこか、家の洗面所。確かに確かにめっちゃ言う。てか、なんかこういうのをなんかいろんな、こう、何ですか、役を演じたりする人たちはこういう現象がいっぱい起きてるんじゃないかなって私はめっちゃ思ってしまって、なんか可愛い時にありがとう。なんか初めての現象すぎて、自分がめっちゃ、もうなんか普通の会話がセリフに聞こえる。役が抜けない。でもね、今回は中村舞が中村舞を演じたから割と中村舞なんですよ。もう一役あったけど、うん、まあうん
さ、今更掘り返すことでもなく、やばい、このこれめっちゃ出てくる、もうダメだこりゃ。なんかね、その現象に陥ってます。ちょっとね、タワーのお礼をねしようって思ってね書いたんですけどね、ちょっと全員分書けなくてね、今日はまず3人ごめんね本当に。名古屋あたりぐらいからねちょっとねしてなかったから、ちょっと3人ごめんなさい、3人で3人の方を後からします。まだ いらっしゃるんですけど、ちょっとそれは明日させていただきます。ごめんね、今日はずっとねリハーサルをしててね。そうなんよ、いやもう本当になんか体がわーってなってます。ありがとう、いらっしゃい、抜き、まあ、東京があるんですよ、ツアー東京ちゃんと寝れてる。でもね今日新幹線も朝乗って4時間なんですけど、本当にもう5分ぐらいで着きました。いやこれガチで本当に5分ぐらいで着いたんですよ。爆睡。ワゴンサービスなくなる？え、そうなの？寂しい。え、寂しいけど私ワゴンサービス寝てるから呼び止めることほとんどないんですよね。なんか昔はなアイスとか食べてたんだけどね。いやなんか寝てるからいつワゴンが飛んだかもあんま知らん。ありがとう。アイス、え、硬い、本当にカチカチ、ちょっと溶けるまで待たないといけないアイス、あれ3種類ぐらいあるやつ、3種類あったっけ、2種類か3種類か。サービスね、うん、何回か、まあ新幹線に乗るのがギリギリになって何にも買えずに乗って、でも4時間ってきついからおかしかった記憶はあるわ。お弁当、え、なんかお弁当はねいつもなんか結構売り切れてるイメージが大きいんですけどね。いつもコーヒー買う、え、コーヒー買ってる人見たことある、あるある。
塗る前にね、なんかこの間お姉ちゃんとお母さんが東京駅から新幹線乗って帰るときに、帰る前になんか大丸、大丸だったっけ、あの地下にさ、なんか東京駅の地下にさ、めっちゃご飯お弁当とかすごいいっぱい売ってあるんですけど、そこに行って買ったらしくて、そこで買ったお弁当が本当にもうめっちゃ美味しかったらしくて、でまた今度東京に行ったら買ってきてって言われて、帰る前に美味しかったし、何のお弁え何だったっけな、魚超適当な魚の弁当、何弁当か教えて、え何弁当だっけな、え聞こ、ねえねえ、あのさ、大丸で買ったさ、美味しいお弁当なんやっけ、言っちゃダメ、うん、メロカマ弁当、メロカマ弁当、メロカマなんとか、何メロカマなんとか、メロカマ、メロカマ、何メロ、メロカマっていう魚がおるん、やって高級魚なんだって、メロカマ弁当初めて聞いた、メロカマって油乗ってそう、え、わかる、カマがついてるけんじゃない、メロのカマじゃない、あそれ説あるわ、メロっていう魚知らんけどね、メロカマ弁当らしい、あとねあれも飲んだって言ってたわ、あなんだっけ、あのアイスボックスとコラボしてるんですけど、シュワレモサイダー、シュワレモサイダーも一緒に買ったらしい、え、そうよ、もう終わるんですよ、8月31日までですからね、うん、8月いっぱいで終わる、メロカマイコール銀ムツ、え、ムツ、ムツって高級魚やね、ストロータグなくなってた、そうなんですよ、なんかシュワレモサイダーのなんか規定量に達してタグがつかなくなったらしいんですよ、なんでちょっとそれはもう残念なんですけど、そうなんですよ、あのね、ストロータグね、いやありがたい、たくさん飲んでいただけて、出ないまま終わった、え、私そうなの、待って、ちょっと待って、メロ豚炙り御膳1420円ならあったなんてめっちゃ調べてるこれなのかな、ねえねえねえ、メロ豚炙り御膳1420円、いや違うね、これじゃないらしい、え、でもうん、メロ炙り豚御膳1420円、炙り豚御膳って何、知らん、ね、待って待って待って、あ、写真あるん、昨日送ったじゃん、あ、なんだっけ、なんて書いとったかな、メロメロ御膳かな、だってメロカマ膳って書いてた、メロカマ膳、メロカマ膳だって、ちっちゃいんだって、まあなんか大丸に行ったらあるかもしれません、
か急に売れるかもしれない。メルカマでめっちゃ美味しかったんじゃろ。急に売れるかもっていうかめっちゃ売れとったよ。あ、そうな。え、美味しかった。買ってきてくれる行く時があれば。何やった。メロカマっていう響きがいいね。東京でアヌキュー、そう、一緒にちょっとだけ合流したんですけどね。初見さんありがとうございます。中村舞です。愛媛県出身です。アイドルズの感想聞いてね。アイドルズどうだったどうだった。ああ、楽しかった街か。そういうこと。え、どうだった。え、泣いたよ。泣いたん。え、弱かった。あれ、どこの部分で。え、分からんのよ、めっちゃ泣けたよ。泣けたらしい。え、なんかね、うん、どこがとかじゃないなんか、舞台ってすごいね。おお。泣いた人いますか。愛は過激な、愛情はね、過激な方がいいですからね。セリフ泣いてるよって、泣いてる人いる。うるっときた。ありがとう。泣けた。嬉しい。理解するの確かにね、ちょっとストーリーがね、ね、ちょっと確かに難しかった。 You're my only shining star で泣いた。あの曲いいよね。 You're my only shining star、 ずっと今まで困らせてごめんね。大切なもの、それはあなたよ。いつまでもそばにいて。I love you。ありがとう、キラキラ。歌どうやった？歌？うん。よかったらしい。歌もよかったし、うん、ダンスがよかった。おお。ダンスがよかったらしい。ありがとう。とっても、ありがとう。どんな風によかった？好きな曲できた？あのさ、うん、フライデーチャイナタウン、うん、っていうタイトルじゃない。あっとるよ。え、そうなの。うん、 It's so Friday、 フライデーチャイナタウンってやつ。真夜中の人混みにありがとう。
キス、あの天国のキス、あ、その曲です曲は、うん、わかる、私も好きあれ、このメロディーが好き。80年代ソングってすごいよね。いやね、本当にね。あのさ、千穂ちゃんの歌ってたさ曲も好きなんだよ。なんだっけ、マイレボリューション？ん？なんかさ、てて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 れれんてんてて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 て。夢を追いかけるなら、たやすく泣いちゃダメさって、うん、好きだな。名曲だよね。てかなんか一緒にさ口ずさんでる人結構見たんだけど、なんかその歌ブロックの時になんか一緒に口が動いてる人結構いた。そう、やっぱりね、みんな知ってるさ曲、事前情報入れてないのにほぼ知ってた。え、そうだよね、結構有名な、ね、名曲ばかりですから。うん、口動いてるのめっちゃ見えた、後ろに歌ってる人いるなと思って。世代じゃなくても知ってる。でもわかる、なんか聞いたことある曲がこう、あれ、この曲80年代だったんだみたいなのあった、あったあった。56分、いやちょっと待って、私タワーのお礼したかったんだよ。ちょっとじゃあ今日は3名の方のタワーのお礼をさせていただきます。3名です。ちょっと最近の、昨日とかじゃなくて、あの前の時のからやっていきます。ということで、まずはパフィンさん、じゃーん、ありがとうございます。名古屋城を書きました。あ、名古屋城だっけ、このシャチホコが乗ってるのがポイントです。パフィーン、ありがとうパフィーンさん。シャチホコ金色、ありがとうございます。パフィーンさん、パシャーン。サンキューです、センキュー、センキュー。いえ、続きまして三浦っちさん、じゃーん、これは手羽先を描きました。ごま付きの手羽先、いらっしゃるかな、いらっしゃらなかったら申し訳ない。手羽先です、ありがとうございます。続きまして、ね、名前がね、この方ね、多分初日にねくださったんですけど、名前が分かんなくってね、この名前だった、あの舞台すごく良かった、明日も楽しんでね、楽しんでさん、ありがとうございます。ちょっと分かんなかったんですけど、ありがとう、感想を書いてくれてた名前に、ありがとうございます。じゃーん、
ありがとう。見てるかな、わかんない。ありがとう。ということで、ちょっと明日もさせていただきたいと思います。やばい、男女予防。まゆたみさん、福太郎さん、シーサーさん、ケンジさん、マクアラオンさん、東京のスワンさん、ミッキーさん、元町さん、ボンちゃんさん、マサさん、トールさん、ハヤリンゴさん、きなぺこさん、ありがとうございます。おやすみ、おやすみなさい。おやすみ。また明日も頑張ろう。お疲れ、ありがとう。おやすみ。また明日、また明日、またね。頑張ろう。ラブラブ。また明日。またの。いや、ハート。大好き、ありがとう。ラブ。またね。